紋別の町の中に入ってきました。とりあえず道の駅に行って、そしてクッチャロ湖を見に行きたいと思ってます。ナビ使ってないんで案内あるだろうと思ってきました。500m 行けばいいっていうことですね。何度か来てるんで大体わかるんだけど、でもね、先にクッチャロ湖に行きたい。この辺商店街あって、それなりに大きなお店もですね、買い物するんだったら食料品の店はあります。少し行ったらロータリーみたいなところあるんだけど、そこの右の方に道の駅、やってるところはお店ね。浜頓別はこのその川があって、トンベス川か何川か、その上の方に行ったら小トンベスだ何トンベスだってトンベスが続くんですね。でそのまんまずっと突き抜けて行ったら、おとついだかいた道の駅のおといねっぷですね、はい、ここ今右が道の駅浜頓別、右立派な新しい道の駅です。まっすぐ行ったら クッチャロ湖に行くというので見に行ってきますね。はい、はい、そういうことで